皆さんこんにちは、みらいです。今回はですね、こちらたらーん、使い切りコスメご紹介していこうと思います。私のね、使い切りコスメのバッグがこれなんですけど、いつもこれがいっぱいになったら紹介するっていう感じでね、やろうかなと思っていて、ちょうどね、いっぱいになってきたので紹介しようと思います。いろいろアイテムあるんですけどね、はい、そんな感じでやっていこうと思います。本当に使い切ったからこそのレビューをしていこうと思いますので、気になる方は最後までチェックしてみてください。それではどうぞ。はい、それでは早速ご紹介をしていきます。今回は全部で何アイテムだ、1,2,3,4,5,6,7,8,9、 今回は9アイテムございますので、まずね、クレンジング系からご紹介していこうかなと思います。まず一発目、こちら紹介します。ビオデルマのサンシビオ H2OD という水クレンジングでございます。このビオデルマ水クレンジング、めちゃめちゃ有名ですよね。私ね、普段は水クレンジングは普段使いっていう感じではなくって、もう本当にメイク落とすのめんどくさいみたいな時とか、あとは、まあ、最近はやってないんだけどさ、スウォッチ動画とかやったり前してたじゃないですか。そういった時とかにも使っていたんですが、はい、すごいね、よく落ちますし、毛穴に詰まったようなファンデーションとかも落としてくれるような、そんな感じがあったので、すごい大好きです。これでね、拭き取った後でも乾燥しにくいなっていう感じはあるので、すごく質の高い、クオリティの高い水クレンジングかなと思います。ただ一つ難点を言うのであれば、水クレンジングっていろいろね、出てるじゃないですか。で、それと比べたらやっぱりね、ちょっとコスパは良くないのかなっていう感じはありますね、うん、なのでリピートを今すぐするかどうかわからないんですけれども、もし水クレンジングを買うのであれば、ちょっと違う、コスパがいいものを試して、そっちと比べてからどっちを買うか決めたいなっていう感じです。まあけど最近さ、全然使わないから水クレンジング、買うかどうかも迷うんですけど、はい、そんな感じです。けどね、クオリティは高いと思います。はい、そしたら次はこちらでございます。ヒロインメイクスピーディーマスカラリムーバーをこちら使い切りました。まあ、かもなく不可もなくって感じなんだよね。はい、こういった感じのちょっと丸っこいコーム状になってますね。こんな感じです。結構サラサラなクレンジングが入っています。まあ普通に使えるんだけど、これといってめちゃくちゃここがいいっていうのも正直ない。今ね、実際使っているのがキャンメイクのマスカリムーバーを今使っていて、まあ、私的にはそっちのキャンメイクの方が好きだから、まあ、リピーターないかな。はい、そんな感じ。はい、そしたら次にお化粧水ご紹介していきます。こちらでございます。ちょっとパッケージめちゃめちゃ見にくいんだけど、オルビスのオルビス U ローションを使い切りました。これがね、しっとりタイプだったっけな、書いてないね。普通のタイプなんだろうかな、きっと。わかんないけど、オルビス U めちゃめちゃ人気ですよね。初めてのアンチエイジングとかにすごく最適だよっていう感じのコンセプトのラインなんですけれども、うん、かもなく不可もなくすごい使いやすかった。保湿力はめちゃめちゃ高いですね。で、ちょっととろみのある感じで、難なく冬場も使えたかなっていう感じだけど、ここがめちゃめちゃ良かったよとか、そういったのがあんまりなかったから、印象がとにかく、保湿力あったぐらいしかなくって、そうなのでリピートは多分ないと思うんですけど、まさきも一緒に使ってて、まさきもね、お肌荒れたりとか全然しなかったし、まさきね、結構乾燥肌で、乾燥によるニキビとかも結構できやすいんですけれども、しっかり保湿されてたなっていう感じは多分あるかな、そんな印象がありました。なのでとにかく保湿みたいな感じかな、リピートはない。はいはい、そしたら次にボディケアご紹介していきます。こちらでございます。これめっちゃ良かったよ。ジョンソンボディケアエクストラケアアロマミルクのローズとジャスミンの香りでございます。これはね、香りがとにかくね、甘くていい香りなんですよね。なんか女子が絶対好きな香りって感じ。そう、冬場にすごい使いたくなるような、ちょっと甘めな、ローズとさ、ジャスミンの香りだから、ちょっとフローラルな感じするかもしれないけど、結構甘いなっていう感じがありました。で、保湿力もすごい良かったし、あと、軽いのつけ心地が。軽いんだけど、保湿力もあるし、ちゃんと朝までしっかり保湿されてたなっていう感じもあったし、すごく伸ばしやすかったから、これはめちゃめちゃ
使ってて良かったなっていう感じなのでリピートはしたいと思います。で実際にこれともう一つなんか匂い違いなのかな、わかんないけど紫のパッケージのものがあって、今ねそちらをこの前買ったんだよね。まだ使い始めてはないんですけれども、はい、リピートはありです。はい、そしたら次にこちらでございます。ザ・トリートタイムバスソルトローズ&サボンの香りって書いてある。とりあえずあのバスソルト使い切りました。これ3回分かな、2回分か3回分ぐらいで、あのフランフランで売ってるようなそういった感じのバスソルトになります。香りがめちゃめちゃいい。これ本当にね、あーいい匂い、なんかコスメ好きな人は絶対好きな香りって感じ。もうローズと石鹸がこう混じり合ったようなすごい清潔感のある、だけどこう華やかさのある香りがします。実際お湯に入れてみたらそこまでに香りがすごい引き立つっていう、香りがブンブンするよみたいな、そんな感じではないんですけど、ほのかに香ってすごくリラックスできたなっていう感じがあります。香りがとにかく良かったです。ということでこれね、リピートはできるのかできないのかよくわかんない、なんかセットに入ってたからあれなんだけど、そんな感じです。香りとってもおすすめなので、フランフランとかでギフトとかであげるときとかこのローズ&サボンの香りめっちゃおすすめなので、はい、ぜひ。はい、そしたら次はですねこちらヘアケアご紹介します。ケラスターゼユイルスブレームティーンインペリアルインペリアル噛んだけど、はい、こちらヘアオイル購入じゃないわ、使い切りました。もうこれはねリピートをもう何個やってるか分かんないぐらいめちゃめちゃリピートしてるので、細かい説明は割愛しますが、とにかく保湿力があるっていうのと、あとサラサラになるっていうのと、あとね何よりも香りがめちゃめちゃいいんですね。本当にこれは万人受けする香りで、なんだろうな、なんかフローラルっぽい感じの香りもするんだけれども、どこかこうすごく清潔感のある香りもあるし、こう男性受けも良かったし女性受けも良かったし、とにかくもうほんと人類みんな大好きな香りなんです。保湿力高めで香りがいいものを探してる方はぜひこちら試してみてください。とってもおすすめです。はい、そしたら次はですねネイルケアですね。除光液使い切りました。こちらです。ラメエナメルスピーディーリムーバーピーチの香りっていうマツキヨのブランド の除光液使い切りました。あのね、うん、ピーチの香りなんだけどやっぱ除光液っぽい香りは若干するかなっていう感じなんですけれども、家でこう除光液とか使ったりしててもまさきがその除光液全然きつくないねっていうぐらい香りはすごく抑えられてるなって感じです。で私実際ラメのネイルとかあんまりしないからラメがすぐ落ちるとかっていうのはわからないんだけれども、難なく使えたなって感じがありました。私はよくコットンを使ってこうゴシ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 やっていたんですが、減りがすごい早いっていうわけでもないし難なく使えたなって感じなので、もし除光液ってすぐさこう使い切るわけじゃないから、そういろいろ試した中でこれがすごいいいよっていう感じかどうかわからないんですけれども、普通に使えたので私は好きでした。はい、除光液ってさなんか適当に買っちゃうからいつも、はい、はい、そしてここからはですねコスメなんですけど、コスメって言ってもねベースなんだけど、まず一つ目がこちらです。これほら使い切ったよ、ラロッシュポゼの UVDXL プロテクショントーンアップローズでございます。もうこれなくなりました。すごいいいよねこれ、もう使ってる人もたくさんいらっしゃると思うから別に説明は不要かと思うんですけれども、あの石鹸でオフできるようなすごいお肌に優しい処方になっている化粧下地になってます。で、SPF50 プラスの PA が4プラス入っているので UV カットとかもすごくしてくれるような感じと、あとね色がピンク味が入ったような色なので、こうほのかにねこう健康的に血色感与えつつトーンアップしてくれるような、そういった感じですごく使いやすかったです。保湿力もあるんだけど結構崩れにくいのねこれ、なのですっごい使いやすかったのでこれは絶対にリピートしたいんだけど、そうリピートしたいんだけど今もう化粧下地が家にありすぎて、 それをまず消費してから買うなら買おうって思ってます。なのでリピートは全然したい
ていう感じの化粧下地です。そして次がこちらでございます。アクセールのスーパーサンシールドブライトフィットでございます。これもね SPF50+ の PA4+ です。でこれは日焼け止め乳液なので化粧下地ではないんですけれども、使い切ったっていうかちょっとやばいかなっていう感じがしてきたので、これはもう処分しようかなと思って使い切りコスメに入れました。でアクセール自体もすごいお肌に優しい処方なので、そう多分さ酸化防止防腐剤とかなんかそういったのが多分入ってないんだろうね。だから傷むのが結構早くって、コスパ的にはどうなのかなっていう感じはあったんですけど、使い心地はめちゃくちゃいいかな。しかも色がね、これもピンク系の色なので顔のねトーンアップもしてくれるし、なんなら家にいる時だけとかもうこれだけで済ましちゃったりとかすることも多かったです。ですごくみずみずしくて伸ばしやすいから、うん、すごい良かったんだけど、ただちょっとなんていうか香りがちょっと変化してきちゃって、ちょっとそろそろやばいかなっていう感じで処分したいと思います。なのでまあこれとこれどっちがおすすめかなって言われたら、絶対私はラロッシュポゼがおすすめなので、うん、リピートはないかもしれないけど、すごくいい商品だと思います。はい、ということで最後までご視聴いただきありがとうございます。今回はですね、使い切りコスメ、使い切りスキンケア、ボディケア、ヘアケア、いろいろご紹介してみました。少しでも参考になったら嬉しいです。はい、ということで最後までご視聴いただきありがとうございます。また次回の更新でお会いしましょう。もしよろしければチャンネル登録とグッドボタン、インスタグラムもやってるのでチェックお願いします。それではバイバイ。